もどうも、作者です。今月分も掲載されました。春、がテーマってことで桜は入れたかったんすよね。春風の例の新風にとか思ったけど断念を繰り返し。春南に桜あったよなってなってそれに落ち着いた。そっからだいぶいじって庭園風になった。正直これは広いもの画像を参考にしました。模写と絵筆もかなりずれてるから。でもこれファンアートに載ってていいのやら。そんで紙質ペンでセンバー。まずソニックを描きます。サイズ調整した際のぼやけが気になるから描き直し。で、スクチュア貼っつけて。背景はそのまま直接色乗せます。和風の赤い橋ですね。結構苦労したわ。全然平行にならんって。そんで緑をば、道敷いて、草に重なる草で苦戦したわ。で、桜の枝、絵心教室で学んだ技量を見るがいい。そんで桜つけて、背景の緑と岩と、水。ちょっと光らせる。桜もね、ふぶかせて、水に落ちたのが固まってるず。そんでラメペンで花咲かせ、水に映り込む橋。そんでソニック再登場。足から色塗っていきます。背景となかなか釣り合わず、なんか浮いてるな。影なりつけて、透過させようとしハイライトつけて、他影やら細かい装飾やら、サのペンあったの今気づいたから活用。桜をさらにふぶかせて、円形の緑、白スパッタリングで仕上げ、ライン描いて出来上がり。こんな感じです。背景メインになったのが少し反省点。サムネ目指して頑張りたいとこだけど5月掲載テーマがゴールデンウィーク。ネタに悩むわマジで。ってことでご視聴ありがとうございました。